にちは。私たちは名古屋短期大学保育科の平野ゼミです。今からお姉さんたちが作った手遊びを披露するよ。よかったらみんなも一緒にやってみてね。タイトルはぐるぐるお寿司。行ってみよう。へいらっしゃい。みんな今からお寿司屋さんになるよ。まずは私たちがお手本を見せるからよーく見ててね。せーの、ぐるぐる回るよお寿司、ぐるぐる回るよお寿司、一のお寿司はいくら、2のお寿司はカニ、3のお寿司はサーモン、ぐるぐる回るよお寿司、ぐるぐる回るよお寿司、4と4で醤油をつけて、5と5でいただきます。いろんなお寿司が出てきたね。1のお寿司はイクラで、2のお寿司はカニで、3のお寿司はサーモンだったね。みんなの好きなお寿司はあったかな。じゃあ次はみんなで一緒にやってみよう。せーの、ぐるぐる回るよお寿司、ぐるぐる回るよお寿司、1のお寿司はいくら、2のお寿司はカニ、3のお寿司はサーモン、ぐるぐる回るよお寿司、ぐるぐる回るよお寿司、4と4で醤油をつけて、5と5でいただきます。みんな上手にお寿司作れたかな？それでは次回もお楽しみに。